どうも、なおっちです。久しぶりすぎるんですけれども、3年ぶりぐらいに、コズミックブレイクの方をね、復帰して、やっていこうかなと。3年 ?2 年ぐらいかな、やっていこうと思います。以前のね、動画から、まあ、最後に上げたのが結構前で、もうね、動画見返してもね、全然期待が今と変わってるじゃないかっていう話なんですけれども、実況には実はあの後上げてなかったんですけど、まあ、実況のね、感覚が空いたのが単純に、仕事をね、以前はちょっと学生だったりもしたんですけれども、就職した影響とかね、でね、ちょっとできなかったんで、合間にね、たまにやって、なんかキャンペーンで期待もらえたりしたんで、それでね、期待をもらったりしました。というわけでね、今の、その、状況か、お見せしましょうか。期待がね、以前と全然違うんだよね。前は、フラクタリスガールとかね、メインでね、この子とか使ってたりしたんだけど、ずっとね、欲しい欲しい言ってたガシマちゃん。ガシマちゃん。見る？ちゃんとガシマちゃん。かわいいよ、ガシマちゃん。ガシマちゃん。ガシマちゃんを、今回はね、多分タイトルも変わってると思うんですけども、最強のガシマちゃん使いを目指そうということで、頑張っていきます。ガシマちゃん。で、まあ、使うにあたって、名前をね、なんかニックネームをつけてあげたいと思ってるんだけど、現状まだいい、ニックネームが思いついていないんで、決まったらニックネームつけようと思います。で、見てこれ、エリス。エリスっていうのは、俺がガチでやってた頃、何年前なんだろう、あれ。4年前ぐらい？もっと前かな。お正月にね、最初リーシャっていうのと一緒に実装されて、その時はもう、マジぶっ壊れで、なんか、エリスとリーシャがいないと、前、略されてエリーシャって言われてたんだけど、その2機がね、いないと、もう勝てないっていうか、もう機体のね、バランスがマジでぶっ壊れちゃってて、当時はね、なんかほぼ不死身でみたいな。こっちはね、なんか殴ると HP 回復したりとかして、で、エリスの方、あ、リーシャの方はね、バリア味方に貼れたりとか、そっちも確か回復もできたかな。あとは、なんか射撃武器を使えなくしたりとかね、なんか魔法をぶっ破するっていう環境に一時期なってた、一つの原因ですね。今は、でもそうでもないのかな。なんかいろんなね、機体いっぱい出てきて、多分、それよりも強い、今、エリスより強いのいっぱいいるだろうしね。これもコインでもらいました。今回のこの実況してる、これね、ほぼ課金してないんだよね。で、バホグリーズガール、グリーズガール。これもね、なんか変身してなかなかぶっ壊れだと思ってて、でも今どうなんだろうわかんないけど。そう、10ってこれ、書いてあるけど、10周年の時かな。なんか、結構アニバーサリーイベントの時に、メダルをくれて、いくつかの機体の中から、まあ最新機体は除くんだけど、好きな機体を選んでね、もらえるっていうね、なかなか、無課金にも優しい、イベントをね、ここの運営さんやってくれてるんで、そういう時にね、始めると結構いいんじゃないかなって思って。で、そういう時にログインだけして、ちゃっかり機体はね、もらっていると。いうわけで、これくらいかな。他にもいろいろいるんだけど、ミアリーとかって、持ってたっけ？前の時。ここの子とか。ぶっちゃけ前の動画、撮る前に見返してないから、シルビアアックスとかね。この子はいたからね、こことかね、ロボサーの姫ね。そう、あとは、コレッティか。ここのら辺もね、いたから。というわけでね、とりあえず、肩慣らしに戦っていこうと思うんですけれども、これゴールデンウィーク、まあ皆さんいかがお過ごしかわからないんですけども、ステイホーム習慣ということでね、皆さんステイホームしているはずなので、このゲームのアクティブユーザーはね、以前撮ってた時よりもちょっと現状今のこの時間帯この曜日、まあゴールデンウィークのねど真ん中なんだけど、人がいないということで、でなおかつプレイがね久しぶりなのでパソコンも変えたりしちゃうんでね、ユニオンウォーズねは2対2とかやってる。なのでイベントバトルってなんだ、エネミー、あ、これあれなのかな、
CPU と戦うのかな、一人。とりあえずね、レギオンをやろうかなって。これ何かっていうと、要は相手は NPC だけっていうね、難易度5とか6とか。何にしようね。5でいいんじゃないかな、とりあえずね。久しぶりにやるから。とりあえず、今回は試しに戦ってみて、どんなもんかなっていう。パソコンも変えたからね、操作も。そう、あんま覚えてないから。いやでもね、このゲーム結構昔本当にガチでやってたから。昔あれだったんだよね、あの運営さんがなんかクラン今入ってないんだけど、要はギルドみたいなもんなんだけど、そこでね、まあとあるチームに所属してて、なんかクラン大会みたいなのがあって、ニコ生とかでもね放送されてたんだけど、そういうのにもね出たりしてたんですが、その時はね、まあ、ボコボコにされて、全然もう、役に立たなかったっていうエピソードがトラウマになってんだけど、それがね、まあ、ネット上で晒されるっていう。懐かしいね、そんなガチでやってた時もあった。作戦を開始するのです。作戦ですよ、作戦。作戦は特にないです。ガンガン行こうぜ、ね。いやー、でもなー。久しぶりやな。よいしょ。8400。まあ他の人ね、全員 NPC だからね、そんな気にしないでね、適当に。このバフって何ですの？これミサイルを撃ってて当たった。エイムが最近ね、あのPUBG モバイルとかもね、暇な時やってたりするんで、エイムは以前より上がったんじゃないかなって信じたい。ちょっと武装を一通り見てみようか。これがミサイルで、で、これ何？あ、ステップか。ほーん。ガシマちゃんのこと全然知らん。こんな武装だったっけ？やべえじゃん。あ、回避しながらミサイル撃てんのね。なるほど、なるほど。で、あの輪っかがロックしてるやつだ。でもこれ当たんなくね？あ、わかった。これあれだ。防弾だ。どっちかっていうと防御に使うんだ、このミサイルも。動きながら銃撃されてたらそれを、避けるんや。飛んで火にいる。なんだっけ、夏の虫？おう。おう。あんま言うて俺、遠距離向いてない気がすんだよな。なんか、立ち回りとかそんなね、得意な、あれじゃないからね。まあ当たったら痛いべな、ミサイルだからな。とりあえず、ぶっ破しときゃ勝てる。NPC だしな、相手な。やった。嬉しくない。でだってね、こんだけ食らってるからね。なるほど。武装をまず見るところから始めないとダメかもしれんな。こんなので、こんなプレイスタイルでよくクランに入って、クラン大会出てたって思うでしょ。あ、なんか音消えちゃったぞ。あ、戻った。ごめんごめん、今なんかね、ちょっと押すボタンをね、間違えちゃった。よし。一瞬音消えちゃってるかもしれないんですけど、一回ちょっと機体変えようか。エリスにしてみよう。これね、変身できるんだよ。ね、どうだっけな。シフトとこれで一気に武装変えれんだよな。そう、なんかこんな、これバリアっていうか、移動しながら縦張れる。で、これで切る。これも切るっていうのが、エリス。
なんかね、スキンとかもいじれるんだけど、そんな技術ないから、技術っていうか、あとは、いじる気にもなれないっていうのは、あんまりね、美的センスとかないから、あつ森とか、でもさ、マイデザインとかみんなやってるけど、マイデザインには、あんま触れてないから、まあ、察してもらえればな、と思うんだけど。よいしょ。とりあえずまあこれやったら今回の動画終わりかな。今何分ぐらいなんだろう。20分やってないでしょ、多分。ラウンド1って出るけど、これラウンド2って出ないよな、確か。ラウンド2とかないもんな。あ、味方も休め。はい。よし。近接の方が、私には合ってるっていうのを証明しよう。それだと、でも、この動画の趣旨からずれてしまう。相手は NPC だ。突っ込め、突っ込め。お？なんだ？スタンド攻撃を食らっている。誰だ、俺に。え、っていうか、あれかよ。そのクリームいんの？クリームローゼ。うわ、ラグいぞ、ラグいぞ。うちの回線あんま良くねえけど。でも、動作は足りてるって出てた。やべえ、俺このゲーム向いてないのかもしれん。ラグがひどい、いきなり。あのクリムローゼはね、あれも実装された時ぶっ壊れだね。無課金でまあ、手に入れられてたか、手に入れられる機体だから、そんなでもないんだけど。そう、このね、クロス切りで HP 回復できるんだよね。5回しか撃てないけど。これでね。あのクリムローゼは空飛んで、1個ボタンポチって押せば、ロックしてる時に全部ポーンって当たるっていうね。もうチートだね。なんで今のこれ。やばい。これキングクリムゾンをかかってるんだけど。よいしょ。HP 回復させてな。よっしゃ、落としたる。よいしょ。勝った。勝ったって言うのか、これ。アルファチームウィン。すごいラグだったな。ジャマーって多分味方しょっぱな燃やしたからでしょ、あれ。いやー、ラグすご。動作足りてるのにな。動作足りてるっていうか、まあ公式サイトでね、だいたいスペック判断できると思うんだけど、どのゲームもね、それでね、問題なかったんだけど。なんであれだったんだ。ああ、こうだな。で、こうやって。最後に機体だけ振り返ろうか。今使ってたのが、オン？ああ、ロボカスタマイズを押さなきゃいけないんだ。エリスね。まだこれレベル上がるんだっけ？グリーンパスライクレベル1。レベル2。なんかそう、これカスタマイズできて、モーカタップの方だとなんか潜れるんだよ。潜れる。なんかモグラ状態みたいになって、闇の中に溶け込んで、敵を後ろからバーンってやる不意打ちができるようになるんだけど。これはまああれか、アイテムか。特に今いいアイテムないんだよね。で、ガシマちゃんだ。ミサイル。武器これ取り外しできんだ。てかあれだね、ガシマちゃんはもう既存武器で戦うしかないんだね。あれかな、ブースターで、でもこれ、ブースターにこれくっついちゃってるから、ブースター変えるとダメなのかな。ブースター変えれるんだ。なるほどね。なるほどね。これ何？
シエスエンブレム。ああ、シエスっていう女の子がいて、その子がもともとガシマっていうのがいて、それを擬人化した子がまあガシマガールなんだけど、そう、だから、シエスがね、擬人化したっていう女の子にしたよっていう設定だね。時折意味がわからないこと口走る不思議な一面も持っていると。ほう。じゃああれか、もうこの武装で基本的に頑張るしかない感じか。あとはチューンと立ち回り次第ってことだな。はい。そう、さっき話の途中になっちゃったけど、このクリムローゼっていう子を、ガチャで紹介したよな。無料のガラポンがあって、何メガガラポンって。ルーツないけどね。これが要は、課金の、あれなんだけど。あ、でもあれだ。毎月ね、あれが買えるんだよ。その、お金でね、これ買えるんだよ。ルーツ。これを、じゃあ一回だけガチャ回すべ。単発で。これね、毎月50円だけ買える。まあでもさっき言った通り、定期的にね、なんか、ゲーム遊んでれば結構課金期待っていうのかな。期待はね、手に入るから、そんなにね、ないね、エクササイビスって知らない。アイビスってね、まあ昔から強いんだけど、初代アイビスもめちゃくちゃ強かったんだけど、まあ今の環境だとあれなんだ。スロットシステム発動しました。サプライズ身体障害です。よくわからんけど。これスーパーマンじゃないとダメなんだよ。お、スーパーマンだ、スーパーマン。覚えてるぞ、これ。スーパーマンじゃないと金出ないからな。まあ、スーパーマンだから金ってわけでもないんだよね。懐かしいな、このガラポンの感覚。金で。掘り高と、お、金じゃん。アムリム。この子か。だったらこっちの方が良かった。ネクサスアイビス。すごいじゃん、絶対。美しい。まあ、金当たっといて文句言うなって話なんだけど。あ、でも見た目好みだぞ、この。いいじゃん。へぇー。復帰一発目に、なんか当ててしまったけど、まとい。なにこれ。ギアチェンジ。おー。ガチャあれだけどな、これ引くのが目的じゃなかったんだけどな。この UC ガラポン。で、このセラフプロモーションっていうのを使うと、さっきのクリムローゼをセラフクリムローゼにできて、で、そのセラフクリムローゼは、なんと、空から、適当に敵をロック勝手にしてくれて、エネルギーボールみたいなのをぶっぱできる。ストライクフリーダムガンダムみたいな感じだと思ってくれればいいんだけど、まあ、実装された時はマジチートだった。それで俺もね、一時期無双してた。へぇ、アイビスって今買えるんだ。いいね。アイビス、そう、強いんだよ。強かったんだよ。今はどうなのかわかんないけど。昔はね、ガラポンでみんな結構引いてたと思うんだけど、ここら辺は今、買えるんだね。ガラポンじゃなくて、普通に。いいね、それはね。桜。あ、おにぎりの子か。これでも、ガチャだったっけ？覚えてないな。あ、この子はね、俺、前のアカウントで持ってた、旧アカウントで。マルカとかも。今買えるんだな、いろいろ。あ、リンカーリンクス。この子はね、スナイパーだね。結構後ろからポンポン撃てて楽しいっていうのはある。あ、セイロン俺好きなんだよね。こいつだとトランザムできるんだよ、トランザム。フラップジャックも一時期強かったね。懐かしい。こんなところかな、とりあえずな。まあ、気が向いたら、この動画シリーズはね、やっていこうと思うんで、
まあ空き時間にね、ちょっとこれもね、コツコツやって腕磨こうと思うんで、本当にね、暇な時、皆さんも見てくれれば嬉しいです。というわけで、ご視聴ありがとうございました。また次回、いつになるかわかりませんけど、お会いしましょう。さようなら。